薪ストーブの桑原、電気の桑原です。今日は15プロというこの小型の薪割り機で、これ大きい薪を割ろうと思っています。これこういう感じ、こういう感じ。くるみの30センチ、これ大きい、かなり大きい、こういう感じ。この15プロのところっていうのは押すシリンダーがごっついしっかりしとる割に、これが意外と小さい目で食い込みもようて、なんていうかね、割とこの大きさっていうのは優れもんで、これ意外と割れます。ほんで、エンジンのおかげ方なんやけど、これホンダの大きめのエンジンがついとって、通常の20トンクラス以上のついとって、音も意外と渋い音してる。これスイッチオンしてもらって、これがガソリンを送る、止める、ガソリンを送る。これチョーク、半チョーク戻す。これがアクセル、スロー、全開。真ん中ぐらいで、最初チョーク引っ張ってやってもらって、でもう